重要なのは君たちだね。それではね、どうやらこの千葉村に来て、難解な事件が発生しているようだけれども、それについていろいろと捜査に協力してほしいということでお願いしました。で、いろんなね、ことが浮かび上がってきて、昨日の夜、君たちね、一生懸命警備をしてくれたんだと思うんだけども、まんまとクリスタルの涙が強奪されました。ね、これ財宝なんだね。こんなもうわざとらしい格好してるくせに、もう何もできなくて間抜けなやつだな。だからね、これはちょっととてもね、散々ね、バンガローの捜索をしてもらいました。結局いろいろ歩き回って、みんながね、解読してくれた、バンガローのね名前を報告してもらいました。いろんなことを浮かび上がらせて、これはいけるだろう、これは関係ないだろうっていうのがあると思う。そうしていけばいくつか候補が残っていくんじゃないかな。そこからまた新しいキーワードが浮かび上がるんじゃないかなというふうに考えます。はい、水、はいはい、じゃあごめんね、こっち、はい。なんだっけ、生地。はい。ミスってなんだ？君がないね、じゃあまだね。はい、いいよ、後ろ。はい。で、君青い。無理。マリモってすごいマリモってすごい大事だから。うん、じゃあこれも消していいかな。はい。す私はごいことだよね。みんなが手を挙げていろいろ出してくれたから、こんなに早くちょっと候補が見つかって、もしかしたら違うかもしれないよ。でもね、明らかにここにあるバンガローの名前が出てきてる。これは非常に有力な手がかりになると思う。で、これはね、今日大変だとちょっと考えてみてね。ちょっとね、冴えない君、駐車場に車が止めてあるから、ちょっとね、地図を持ってきてくれる。はい、わかりました。この辺の地図をね、詳細な地図を積んであるので、持ってくる。さあみんなちょっと静かに。みんなね、いろいろ今日振り返って怪しいやつとかね、特徴、いろんなね怪しい人の特徴とかね挙げてって、まだ君たちの中でも誰が怪しいとかドイツが犯人じゃないかなっていうのが固まっていないかと思います。でもあの人かなと思うことがあるのかもしれないけど、私は今冴えない警部に地図を取りに来てもらうように頼みました。けれども、私は冴えないがちょっと怪しいんじゃないかと思う。怪しいよ。怪しい。それはね、言っちゃいけないよ。だっていつもさ、着信で仰いでる。仰いでる？センスだ。でね、ここでね、冴えないに内緒で明日の捜索方法をちょっと考えてみたいと思うんだけども、君たちは本物のクリスタルスカルを持って見晴らしのいいゲレンデの方へ行って、犯人が出てきたらすぐ捕まえられるような準備をして待っててください。偽物を用意するので、その偽物を、これをね、我々警察の方でね、宿舎内で保管しておきます。で、警備します。
あ、危ない危ない。おい、頑張れよ。おい、しっかりしろよ。逃げられちゃうじゃないかよ。エネルギー切れ。せいや、頑張れ、せいや。逃げられちゃうよ。もっと名前がさえないからさえないんだよな。今二重面相と思われる人物を確保しました。どうぞ。警察じゃない。尾崎より千春警視へ。尾崎より千春警視へ。はい。あ、帽子。誰誰だろう、帽子が入ってる。偽物のクリスタルスカルを掴んで逃走した。繰り返す。本物の二重面相は偽物のクリスタルスカルを掴んで逃げた。っていうことは、これ二次面接じゃない。あれなんだよ。おい、みんな謝ろうよ。はい、ごめんなさいよ。大木隊長が上向いたんじゃないですか。だってさ、なんか取りそうな感じだったんだもん。まあちょっとありがとうございます。はい、失礼します。はい。今ね、千葉村の安倍さんってほら、体操式に行ったじゃん。あの人が、あとみんなが。やったー！スイカもあるみたいです。なんだっけ。